リボン。皆様こんにちは、徹子の部屋でございます。よくいらしてくださいました。さて今日のお客様は大変若くてはいらっしゃるんですけど、芸歴52年、ライオンに噛まれてもヒョウに噛まれてもお元気、松島智子さんです。どうぞお招きいただきます。ありがとうございます。あなたも元気な方ですものね。で今はあれですものね、車椅子の方のダンスのパートナーで大変ご活躍なんですよ。いろいろお話を伺いて楽しみです。よろしくお願いします。松島智子さんでございます。しばらくでございました。今日はまた珍しいお洋服をありがとうございます。それどういうふうになってるんですかしらね。これ生まれつきの綺麗なんですけれども、こういう短冊みたいなのがプラスチックでついてて、森英恵先生のお洋服そうなんです。まあでも今日たまたまそうなんですけど嬉しい。でもちょっとそれ随分だけどあれでした音がしないなと思ったんです。もともとの生地がこういう生地なの、それはこういうちょっと立てみていただいてよろしいですか。珍しいと思いながらいらっしゃるでしょうから、人としたこういうふうになって綺麗ねます。でも申し上げてもいいのかしら、田中真紀子様もお買い上げになったって伺って嬉しかったんですけれども。そうなんですか。茶色をもうちょっとそっちに座っていただきます。はい、すいません。茶色、そう、あなた随分胸の豊かな方なんですね。今拝見したらびっくりしましたね。でもすいません。もともといえそんなとんでもないんです。すいませんなんてあなた何をおっしゃいます。じゃあもともとそうなの。胸がそう豊かなのはあったの。皆さん出さなかった。そう今びっくりしちゃって、あらあなたもう少しお出しになればいいのに。皆さん目が大きい目が大きいっておっしゃって、ここばっかり見てその下をご覧にならないから。だってちょっとこれ別に見えるってわけじゃないから、ちょっとこう開けていただけます。ちょっとだけそのまんまにそのがもうちょっとクローズアップしなきゃダメじゃない。カメラの方もほら早くパッと。すごい豊かなの。これすごい驚きましたね。どうも。いやこれはもう新発見でございましたわ。もうそれにしてもまあライオンに噛まれた記念日が2月6日ですとかって。違うの。そうなんでちょっと前なんですけれども、ヒョウに噛まれた日がね2月7日って今日は記念日でって言われたんで、何でございましょうかって言ったら、あなたが16年前にヒョウに噛まれた日ですって。そんなもの。マスコミの人が。テレビ局の方がいらして、今日は何の日。あなたも忘れていらっしゃるのに。だってそんな嬉しい日だったら覚えてるかもしれませんけれども、あんなあと1ミリ場所が違ってたらね、全身麻痺になってたようなひどい。でもすごいです。今でもあれですかね、その噛まれてる瞬間のこう怖さだったとかいうようなことは思い出すことあります？やっぱりガリガリってその自分の骨が首の骨が砕けた音っていうのはもう完全に蘇ってきます。でやっぱりテレビなんかでヒョウが映っているとうわーっていうその時の怖かったこう目と目が瞬間にあったんですね。何色で？黒いヒョウ。真っ暗な中に夜遅かったんです。で懐中電灯の光の中にヒョウがこううずくまって、その目しか私は見えませんでした。お家の中なんですよね。お家の中っていうかテントみたいなところでフェンスでもフェンスがあったんだよね。囲まれた中でいたのに、そこにいたのね。それが知らない間にフェンスを乗り越えて入ってきてたのに気がつかなかったら、目が合った時にその瞳孔がキュッと絞られて危ないって思ってパッと後ろに下がったんですけど、もう間に合わなくて体当たりをしてきて、あなたが案内してくださった方のことを、それがそのヒョウが好きだったかなんかで、三角関係っていうかなんか三角関係でね。その前にすでにもライオンに噛まれてたんですから、あなたはね。その時はジョージ・アダムスンって野生のエルザにおなじみの、その時はそうライオンに噛まれまして。同じ時なんですよね。でも同じ一緒に行ったし、ケニアで10日後ぐらいでしょうか。すごいですね。あなたも元気な方ですね。ライオンに噛まれて、普通もうこれでこの辺でって取材だったんですね、あの時ね。普通お帰りになりますよね。だからその後そのアダムスさんが野生のエルザを描いた方の旦那様があなたのことなんかお聞きになったんですって。勇気があるって。勇気が噛まれても戻ってきてこの子は一体どういう子だって言って、向こうから見たら小さく見えるでしょうからね。折れた首でまた戻ったんですけどもね。すごいですよね。ですガリガリ言ったのはね、耳元で聞こえたって、そういうことあったんですけれど、それも何事も今なく、後遺症は全然ないですかね。やっぱり寒い時とか冷房が当たりますとこうずっと体が動かなくなってしまう。でもあれの傷そのものは血がだらだら出たのはなかったんでしたっけ、その時は。ものすごいヒョウの時もライオンの時も血は
あって、ひょうの時なんていうのは自分の血が噴水のようにピューッとこう空を飛ぶのが見えるんですね。でもよく皆様方が後で傷見せろ傷見せろっておっしゃったんですけれども、ああいう野獣の怪我っていうのはこう入り口はピンホールなんですね。ガッと入って中がぐちゃぐちゃにこう砕けるんだそうです。だから見た様はそんなに面白いものでは避けたとかそういうのじゃないのね。こう穴なピンホールなんです。そう、じゃあやっぱりちょっとね、思い出としては嫌ですものね。でもまあそういうすごいなんですかね、武勇伝をお持ちの方なんですけども、このところ車椅子の方のダンスのパートナーをしてらして、はい、でまああなたはもちろんダンスをおやりになる方なんですけども、これは大体いつ頃からやってらっしゃるの？98年の1月の後半に長澤俊一君っていう見ず知らずの方からお手紙をいただきまして、で僕は障害者だけども今年のって98年の第1回世界選手権車椅子ダンスの世界選手権にぜひ出場したい。で智子さん僕パートナーがいないんでパートナーになってくださいって言われたんで、私バレエは石井漠先生のところで3歳の時から習ってて得意のつもりだったんですけれども、車椅子ダンスっていうのは見たことも聞いたこともなかったので、じゃあ何だろうってご住所が上尾って書いてありましたので埼玉県に行きました。そしたら一軒家だったんですけれども、お母様がお2階からね小太りの方でこう転がり落っこってくるような感じで怒ってらっしゃって「智子ちゃん!」っておっしゃったんです。で私ちっちゃい時からあなたの大ファンで「旬のぜひパートナーになってください」っておっしゃられて、で私お母様に弱いもんですから思わずなんだか分かんないのに「はい」って言ってしまって、それが間違いのもとでした。そうなんです、間違いの、でもそれでも随分すごいでしょ。第1回日本選手権で優勝なさって、その後も第1回アジア太平洋選手権でも優勝なさって、で去年は第1回全日本車椅子日本選手権でラテンの部で優勝なさってるっていうんで、なかなかだから第1回第1回ってことは割とこういうのが始まって最初のっていうことになりますよね。そうなんですね、最初の第1回これが俊ちゃんと2人で踊ってるんですけれども、世界選手権というのは要するに世界中から集まってきていただかないと選手権が開けないくらいまだ日本が少なくて。なんかオランダは王女様が非常に熱心でられたということで、だからオランダの選手が多かったですね。なるほどね。私ね、三笠宮の智仁親王殿下がひげの殿下ね、20年ぐらい前ですかね、ちょうど伺ってる時に車椅子の方がたくさんいらしてて、でみんなでダンスしようってダンスの時間だっておっしゃってね、でみんなで踊ろうっておっしゃって、私その時車椅子の方と初めて踊ったんですよ。だからもちろんあんなふうにはもちろん踊れなかったんですけど、こういうふうにして踊るのがあるんだなっていうのは分かってたのね。ただそういう選手権やなんかがあってね、それでダンサーだったダンサーだったあなたっていうか、まあねダンスをできならあなたがそういうふうにおやりになるのがあるって知らなかったんでびっくりしたのね。でも今拝見してると俊一さんは手を動かしたりがおできになるのかしらね、今の写真で見ると。そうなんですね、オートバイに乗ってて、そして前の車に突っ込んでアスファルトに脊髄をこう叩きつけられて、こっから胸から下が完全に麻痺しちゃったんですけども、でも手はOK なんです。両手は動かせるんで。だからそれによって随分違うでしょうね。だってその車椅子に同じ座ってらっしゃる方でもね、選手権でもクラス1とクラス2がございまして、手の動かせる方あるいは手も動かせない方っていうことでクラス分けがしてあるんです。これはクラス2です。手が俊ちゃんは OK なんで。でもなかなかすごい素敵なのね。でもこれあれなんですってね、その車椅子あなた大体40キロぐらいの体重だと約80キロぐらいあるんですって。俊ちゃんが67キロぐらい体重がおありになって、そして車椅子のそのウェイトが大体10キロありますから80キロぐらいになって、で私が一緒に動かそうと思うんですけれど、もう本当にこう車椅子ってご自分で車輪をこう動かしてくださると勝手に動いてくれるんですけれども、モダンの場合はダブルホールドって言って、ワルツとかタンゴっていうのは手を
一瞬たりとも離してはいかない、二人の組みっ手がぱなしっていうことになるから、車椅子を彼が動かすことができないのね。できないんで、あれがついてないんですって、なんか競技ブレーキがないんですよね。とにかくねVTR があるんですけど、これはあなたがいろんな方とその後長澤俊一さんの後にお踊りになって、NASA さんっていう方と踊ってらっしゃる VTR、一番新しいの去年の11月に優勝なさった時のものですね。ちょっとそれ拝見したいと思います。なんかあなたのファンの方が家庭ビデオでお撮りになった。そうなんです。これは離れて踊ってられるんですけれども、これはサンバで踊っております。このNASAさんもバイクの事故なんですって。はい、オートバイで、彼はなんか選手だったようなんですけれども、もうこれ結構顔は笑ってるんですけれども、腰は痛い、足は痛い。やっぱり早く終わらないかなって。パートナーのあなたの部分がやっぱり上手じゃないとやっぱりなかなか難しいかもしれませんよね。これはルンバを踊ってますね。ラテン5種目のモダン5種目でテンダンスなんで結構きついんです、ね。でこの衣装なんかもやっぱり2人で合わせてるんでしょ。素敵ですよね。ただ他の石に車椅子にぶつからないようにするのも大変ね。私小さい時から踊っておりますけれども、一人で踊ってるのにこんなに何十人も一緒に出てきちゃうっていうのはびっくりしますね。あらすごい。ありがとうございます。でこれで優勝なさったんだね。これが本当に第1回全日本車椅子のさっきでしょ、ダンス日本選手権ラテンの部で優勝なさったっていう時の VTR なんですけども、あんな風に重いんですね。だからなんか全然見えないの。軽々とやってるような感じに見えるんですけれども、なんか最初の頃はもうズリズリっていうんで、砂袋をこう引きずってるような感じで、なんか踊ってるっていうよりは引っ越しの手伝いにだっていうような感じで。でもこの車椅子の皆さんはどんなにか楽しいだろうと思うのね。私こういうふうに踊れたら。そうですね。いろんなところに講習に行った時に若い方、男の子だったんですけれども、車椅子の方の手を握ったら看護婦さんとかお医者さんに手を握ってもらったことはあったけれども、こういうことで注射とか痛いことじゃなくて手握ってもらったの久しぶりってすごく楽しいっておっしゃってくださって、そういう喜び方もあるんだなって思いました。まだまだお話続くんです。皆さんこういうことがあるっていうことを私もあまりよく知らなかったのでね、とても楽しいんですけど、ちょっとコマーシャルです。私山田のの子、特技は食べること。昼寝の達人のお母さんにひたすらのんきなお父さん、振られてばっかりのお兄ちゃん、悪口言わないと体調悪いおばあちゃん、そして自習の名人藤原先生。ののちゃん、毎週土曜朝9時55分放送中。もう遅刻だ。お母さん、おかわりあと1杯だけ。アメリカンホームダイレクトなら自動車保険が最大約 46% オフ。さああなたも今すぐさらにニュースです。たとえあなたが25歳のご夫婦でもアメリカンホームダイレクトなら安くなる。ぜひお電話を。自動車保険を選ぶならフリーダイヤル。走れ走れ。どんな人にも好かれるのは人徳ですが、どんな注文にもお答えするのが兼六です。ずっしりと動じない彼には貫禄がありますが、ずっしりと丈夫なこの家は兼六が建てました。見かけはやわでも頑張り屋の彼は体力が自慢ですが、建てた後でも安心して暮らせる家づくりが兼六の自慢です。こんにちは、兼六です。分譲注文住宅は兼六の家。桃屋のザーサイは漢方にも使う中国秘伝の香辛料をまぶして1年半も亀に漬け込みます。塩漬けだけのザーサイとは違う本場中国伝統の味、桃屋のザーサイ。さあさあ、日通のお引っ越しだよ。優しくくるんで傷もなし、畳まず吊るせば衣装に一緒。はい、日釣り出ますんだ。引っ越しといえばフリーダイヤル。引っ越し用日通。東京ディズニーシー一泊ご招待。
でも最初にその長澤秀一さんという方がねあなたにお手紙をくださったことからこういうこと始まったんですけど、彼はあなたのことなんでダンス一緒にやろうと思ったのかしら。やっぱりお母様がご存知でらしたっていうことと、私が小さい時にバレエの格好をしてたっていうことと、それからそのライオン